はどこに行くんだっけ。視界良子、ノリノリの曲で行くよ。弓の準備はできてるよ。ライブスタート。旗場よ。私の愛語を聞きなさい。いくらでも遅れてね。始めましょう。これが戦場というものね。分かった。声を出すの。いいよ。いくらでも振り返る位置につきまごせいてい来い。の。分かった。ほら頑張れ。もうちょっとで僕に勝てるかもしれないよ。分かった。振り返るの。私なら分かった。声を出すな。ええ、ほらしっかり。この刃を受けてみるがよい。よしとします。せいてい来い。ここに一人だろうと1000人だろうと変わらん。振り返るな。いくらでも待つよ。私の前を見て。もうちょっとで僕に勝てるかもしれないよ。私にノリノリの曲で行くよ。声を出すな。ターゲットは誰？気をつけなさい。鈴の音来たりて。真っ二つにしちゃうから。振り返るな。一人も逃さなかったよ。